なんて、服の汚れとか落とすプロなんです。結構自分で本とか買って落ち方、私のために多分ね調べてるんです、いろいろ 私があまりにも服を汚すので。だからいつも靴とかも持っていくとね、おじいちゃん家にもうめっちゃピッカピカで帰ってくるの、新品みたいな。だから汚れたやつは全部おじいちゃん家に持って行ってます おじいちゃんおばあちゃん家に行くときに一緒に持って行ってる、洗ってくれよ。別に何もクリーニング屋さんとかじゃないんだけど、私の靴をこうやってね、ずっとこうやって 歯ブラシとかいろんなスポンジとか使ってやってくれてるんだよね。いつも私の靴が汚れてたら「それ置いて帰りなさい」って言われる。この間洗ったばっかりでめっちゃ綺麗よって言っても、汚い、置いて帰りなさい。で、いつも DMM 見てます。恥ずかしいもん、おじいちゃんおばあちゃんちいたらいつもさ DMM 流れてるからさ、自分しかもなんか自分がさやってる時に大体さ当たるのね。私自分がやってる時に大体おばあちゃん家に来ること多くて、いつも DMM 見てます、私が出たやつ。DMM もわざわざ見るためにテレビにつなぐやつ買ったりとかして。ふん。しかも、今月は何日に公演あるんって聞いてきて、毎月教えてあげてメモってる、紙に何月何日何時からみたいな そういう感じですかね。5番目はママが撮ってる。チャットとモバメはママが撮ってますね。ママから見られてるんです 恥ずかしくない？一回嫌だって言ったんですけどね、絶対ね解約してない、絶対そのまま。お母さんにメール見られるっていうのはちょっと恥ずかしいですよ。ごちそうさまでした。それでは終わりたいと思います。ただただ朝ごはん食べる配信しかしてないんですけど、だから私は着替えて髪の毛をセットしてリハに出かけたいと思います。それではランキング読みます。13位、
博多なるなるさんありがとうございます。12ひでさんありがとうございます。11ちがくさんありがとうございます。10位ムハマドさんありがとうございます。9位アンドロメダ駅さんありがとうございます。8位かおりっぺさんありがとうございます。7位タイの魚さんありがとうございます。6位バウチさんありがとうございます。5位 MJ ジュニアさんありがとうございます。4位マイヌ君ありがとうございます。3位のりっぺさんありがとうございます。2位タッピさんありがとうございます。1位ヤスさんでした。ありがとうございました。では行ってきます。またね。バイバーイ。